塗装後の磨き作業です。塗装後、肌の調整や付着したゴミなどを取るために一度ペーパーをかけます。それからそのペーパー傷を取るためにパフで磨いていきます。これからさらに細かいコンパウンドを使ってパフの傷を落としていきます。